はい、ビビケです。久々に登場です。こいつ。久々の可愛い子だって。チャラ男警備。ね。まずなんかあの、なんかしたけどピアスしてるんですよ、ピアス。ピアスしたあの黒いマスクしてね。あのね、もう朝からね。なんかもう下品な話とね、下ネタとね。大変なんだよね、もうね。お、じゃあ、猿みたいな顔して、猿、猿。猿みたいな髪型。なんで猿みたいな。猿みたいな、あの黒いマスク、なんだかのピアス。このいや、どうせいつもつけてないじゃん、じゃあつけとけば。どうせ生えてんだろ。つけてんじゃなくて耳から生えてる。耳から39歳のやつとやっちゃったんでしょ、はい、やったら何、あのそっちやった後に私好きな人がいるからこれ忘れてくれって言ったんでしょ。違うんですよ、俺ら付き合ってんのかって聞いて、付き合ってたら、あ、付き合ってなかったら何すごい嫌じゃないですか、やっちゃったのが。だから付き合ってないっつって、で、いや付き合ってる人いるのって言われて、あ、聞いたんですよ俺ら。そしたら付き合ってる人はいないけど気になってる人がいるって言った瞬間に、じゃあ、あの、やったこととか全部忘れようってさ、忘れましょうって、もうなかったことにしましょうって。だって、それで付き合ってもいないのにそういうことやっちゃったら嫌じゃないですか。よくわかんないけど、やっといて何、なかったことにしようとか言ってんの。いや、俺がやろうって言ったわけじゃないですからね。何言ってきたのあっちですからね。草加駅で、いきなりタクシーに乗ってどうしたんですかって、どこ行くんですかって聞いたら、ちょっとねって言われて向かったら、もう連れてくれたのがラブホだったんで。え、ね、自分は何、総会計で逆難されたの。違う、最初はあのパチンコ屋やつかの疑惑で、そしたらなんか35、6歳ぐらいの女の人に声かけられて。疑惑で、はい、いや当たってたら、うん、じゃあ当たってるから君のおごりねみたいな、急に声かけられて。逆なんかよ。そしたら飲み行って。飲み行ったの。はい、でおごって、そしたら行きたい場所があるって言われて連れてくれたら、そこの2軒目で連れてくれた場所で39歳に出会って、あ、39歳あに出会って、うん、あれですよ、そっからですよ、そっから飲んでなんだかんだやってたら、一緒に竹の塚で飲んだりして、その後草加行って、草加でタクシー乗るっていうから、どこ行くんですかみたいな。最初に話しかけたやつじゃないんだ。違います。次の居酒屋で、そう39歳に会って、次の飲み屋で、はい、酔っ払いに。酔っ払ってはいなかったんですけど、その時は酔っ払いには39歳だって。39歳そんないきなりホテル連れてっちゃって。かわいいのやばいっすよね。だって俺がびっくりです。どこ行くんですかって聞いてるのに何も言わないんで。ねえ、それかわいいのそれ。はい、ね、連絡先知ってんの。はい、連絡先知ってんのそれ。知ってますよ。マジで。はい、写真ありますよ。写真、写真あります。それ写真ちょっと見せて。写真、写真あんの。写メ、ラインの写真あります。ラインの写真とかお前それ加工してんだろお前。いや、もうまあ、寮の、まあ、かわいいの当てんなのかお前。またあれだろ、七尾みてえな女だろ、あんな棒みてえなよ。七尾だとかなんだっけ、ほら秋元さやかだろ。いや、そういう女じゃない。そのタイプじゃないのだって。全然そういうのじゃない。自分はそういうタイプなんでしょ。いや、タイプはタイプですけど、理想と現実は多分違います。ちょっと見せてこれ、ちょっと待ってくださいね。そのなんか、39歳あ、いなくなっちゃった。いなくなっちゃったの。どこにあるんだろう。あ、あ、いました。あれ、あ、写真が変わっちゃってます。何変わってんの。ダメじゃん。あ、これです。この横です。この右の人が好きな人なんですよ。この女は真ん中です。何、え、この女は真ん中です。やった女は真ん中です。あ、で、サングラスかけてるのがその女が気になってる男です。なんだか柄悪いね、はい、その可愛いか。39だな、やっぱな顔もな。でもまだ綺麗じゃないですか。
まだ汚くはないけど。39の方にしては可愛い方じゃないですか。この T シャツはなんかダサい気がしますけど。なんか疲れ切ってるような女だな。しかも横のランダムさらきみ、なんだそのランデカのなんかもう。これが飲み屋の店長かなんかです。で真ん中のやつが女で、よく逆ナンする女だ。そうです。で右のやつが。右のやつが気になってる男ですよ。どういう、何が気になってんの？いや、これはこの女が好き。あ、そのうちそのうち食ってやろうと思ってんだな。はい。そのサングラスのちょっとなんか透かした男を、はい、その女が食ってやろうとしてんだよ、そのうち。でもこのサングラスの男は、うん、あれですよ、あれが好きなんで。何？あの、歌が上手かったり、しかも女が好きなんで。歌が上手い。歌上手いっすよ。歌、そこ歌えるとこなの？はい。そこの居酒屋歌えるとこなの？歌えます。だって 2時間2000円飲み放題の歌い放題ですから。2時間2000円の飲み放題、歌い放題、はい、安いじゃん。ね、でそこ行くと何、逆難されるかもしんない。そこ行くと若いのとか年配の人もいますし、若い人も結構来ます。じゃあ BBK が、まあ、あの神奈川県の伝説のナンパ師だから、そこへ取るかバンバンナンパしてさ、全部連絡先聞いてさ。でもあれっすよ、俺が声かけられるのは職人系統のやつらばっかなんですよ。あの女は職人なの？違う、あれは違いますけど。職人の女かなんかじゃないの？違うの？違いますけど、違いますよ。何回か言ってるんですけど、職人の男たちにいきなり俺のところで働かねえかとか一緒にやんねえかってすげえ言われるんですよ。職人の男たちなんだ。俺は警備やってますっていう。そうですよ、言ってるんですけどね。チャラ警備株式会社ですって言えばいいじゃん。チャラオ警備って言うんです。うちの会社名知ってます？面白いですよ。チャラオって言うんですよ。チャラオ警備、チャラオ警備って言うんですよって言って。ああいうタイプは嫌いなんですか？俺だからポッキーみたいな、ポチャセンなの。顔が白い、ポチャセン、ぽっちゃり。いや、めっちゃ見てる。細いじゃん、細いじゃん。細いのダメなんだよ。めっちゃ見てる。いや、細くて可愛い子はいると思うよ。お、追っかけました。ちょっと可愛い女がいるとすぐ追っかける。おっと、登場しましたね。またもや登場。またもや登場。またもや登場しました。吉井さん。吉井さん。何？面白いんだけど。え？何やって。吉井さん。何これ。今日元気ですね。いつも。え？今日も元気ですね。今日は元気じゃないの。元気じゃないのこれ。そうね、雨降りそうですけどね。自動免許なんですか？免許すごいよ、持ってんだもんね。一応ね、一応持ってるね、すごいね。あー、すごいよ、免許持ってるなんて。あれ難しくないの？あの吉井さん地図見れないでさ、免許でき、免許の試験受かるのすごいね。だってあの横についててくれるじゃない。何が？あの先生が違うよ、あの筆記試験、最後の筆記試験受かったの、筆記試験最後の方なんか自分でルート決めて車運転しなきゃいけないじゃないですか。あ、それはできたんですか？車の卒検はできた、卒検受かったんでしょ？卒検は通ったよ。何年前の話それ。ね、何十年になるだろうね。あれじゃないの、あの20代だったから。20代か、そっか。あれ柱に頭ぶつける前だ。なんだそれ。柱に頭ぶつけた状態が今でしょ。20代の頃は頭にぶつけてなかったわけだ。何それ。よくわかんないけど、その頃は頭柱にぶつける前でしょ。何柱にぶつけるとか。頭だからあれですよ、だからあれですよ。要は何、要はどうなっちゃってるの。要はまだ柱に頭をぶつける前は、あ、来ましたよ。お、